こんにちは、ダニエルソフト太田支店です。最近というか結構前からですけど、風が強くなってきて、寒くて嫌ですね。外に出るのがすごい億劫になります。頑張って自分を奮い立たせて、なんとかやってます。さて、ダニエルソフトでは、一緒に働く仲間を募集しています。興味のある方は、ダニエルソフトのホームページまでよろしくお願いします。